ゲイ。よいしょ。囲まれてる。今回、はい、初めてこうトライするこのカヤックなんですけど、はい、ちょっと特徴的なのをちょっと教えていただき、解説でもしていただけると。はい、まあ、特徴はこれは、シットオンカヤック。シットオンカヤックになります、はい、シットインというのはデッキの中に潜り込む、カヤックなんですが、このデッキの上に乗るタイプです、はい、でしかもこれはフィンドライブ、足こぎの、はい、タイプになりますので、だいぶ普通のカヤックと、乗り方とか、操作方法が全く変わります。違うんですね、はい、足こぎドライブになりますので、はい、まあ、両手が使えるので釣りなんかにはすごく最適なモデルになりますけど、基本カヤックになりますので、はい、やはりカヤックの、パドルの漕ぎ方、バランスの取り方、はい、万が一のレスキューの仕方なんかをしっかりと身につけてた方が、より楽しく、まあ、安全に、はい、乗れると思います。なるほど、はい、車載物については、はい、必ず臨時コードなり全てのものを流出しないように、これはそうですね、全てにコードをつけておかないといけないです。なるほど、はい、今までね、陸からのアプローチだったの、海からアプローチできるってもうすごいメリットはあるんで、だから僕も今回経験させていただいて、今後まあ竿とかこういうのが使いやすいんだろう、多分自分なりにいろいろ出てくると思うんですよね。だからルアーも何投げていいか分かんないんで、とりあえず釣ったことのあるルアーを信じて投げるっていうだけです。はい、今ここら辺でしょ。今これか。今これでしょ。越えて結構走るかも。灯台さらに向こうですよね。2キロぐらい、うん、ありそうですよね。20分かかるかかんないですよ。あ、でもそうか、20〜30分。あ、行けました。はい、快適。座りながら釣りっすよ。トローリング。ヒラメ？ヒラメだね。本命ではないですけど。よいしょ。移動の時間無駄にしちゃいけないので、トローリングしてました。もうあとはカヌーに流しながら。でちょっと固めの竿を持ってきたんですよ。反対にこうやって思いっきりできないから、なんか張りがあってやりやすいですね。多分ね、片口っぽかった。
囲まれてる。すげえベイトに当たる。すごい量、ガツガツ当たる。なんかこの目線から見るとすごいですね。危ねえ危ねえ、寄りすぎた。Cバスだ。よいしょ。巻いたらズドンでしたね。一発です、あの角を投げたら。いや楽しかったです。いや釣れてよかった。釣れてよかった。まあ、なんせ初めてなんでね、どこをどう狙っていいかが分かんなくて、でさらに今度カヌーの操船があるんで、はい、なんかいつも以上に気使って釣りしてましたね。どっか体とか痛くないですか？もうね、実は足がふにゃふにゃです。あと釣りしやすいからかもしれないんですけど、なんかキャストの数が多かった気がするんですよね。妙なんか投げてた、うん、それだけポイントになんていうかキャストしやすいというか、今までね陸からアプローチしたものが沖からアプローチできるっていうのはもうすごいメリットですよね。まあ、魚に出会えるチャンスも当然増えるですし、これハマりますね。ですか。ちょっとこれ海だけじゃなく湖とかそういったとこでもちょっと試してみたいなって純粋に思いました。ぜひぜひぜひ今度またご一緒しましょう。はい、どうもありがとうございました。ありがとうございました。どうも。